レルヤ。素晴らしい言葉を感謝します。それでは一言お願いしますね。天のお父様、ありがとうございます。下半期に入りまして第3の聖日を感謝します。今日もあなたの言葉が語られ、あなたへの礼拝が伝えられておりますことを感謝いたします。聖霊がどうぞ豊かにこの働きを祝し導いてください。イエス様の名によってお願いします。アーメン。はい、それでは先ほど司会者が開いてくださいました、私は旧約聖書ですね、今の詩編4章もそうですが、箴言4章23節、箴言4章23節、そこをお読みいたします。力の限り見張ってあなたの心を見守れ、命の泉はこれから湧く。もう一回読みます。力の限り見張ってあなたの心を見守れ、命の泉はこれから湧く。今のメッセージを聞きながら私も確かにつくづく思ったんです。人間って、まあ例外はないんでしょう。神様のことを何度誤解してるか、誤ってるか、不信仰であるかということなんです。エレミアの29章13節の御言葉を姉妹が開かれました。23章の11節、29の11ね、はい、29、エレミアの29、私はね福音とこれを覚えてる、福29、福音とこう覚えてる、うん、はい、神様があなた方のために立ってる計画は災いではないよということを言ってるんです、はい、この御言葉をよく引用されたなと私は感心しました。またもちろん今の一章の21、22の言うこともそうなんです、うん、与え、取られるということに、はい、彼は心を捉えられていたということも、はい、確かな、うん、予備記の3章にも神が自分の人生において災いを行うのを恐れているっていう言葉も、はい、私が今日このメッセージを、ね、語らせていただいているその土台、韓国の世界人の教会チョ・ヨンギ牧師はその御言葉を引用しているんだ。予備記の3章の一番終わりの言葉を、うん、いつか自分の人生において災いを神様を起こすんじゃないかという、その恐れ、失うんじゃないかという恐れがあったということ、ね、だからその言葉に悪魔が、サタンがつけ込んできたということ、信仰の問題なの。神様に対する信仰の問題なの。神をそういうものとして考えてる。皆さんだってそうでしょ。うちのお父さんはこういう人なんだというふうにですね、子供が決めつけておられたらどういうことを思いますか。なんて子供だと思うでしょ。私はこんなに一生懸命にやってるのに、こんなに自分だけを考えてるのに、子供のために災いを考えてる親なんてものはいるもんじゃないと思うんですけどね、はい、さあ、そして今日の御言葉は、はい、失敗する心の態度という題になっております。失敗する心の態度、はい、それはまさに今のヨブさんも、はい、失敗する心の態度があったんです。ローマ書の3章では、義人はない、一人もない、善を行う者はない、一人もない、うん、はい、そういう心を神様はもう見抜いているんです。全ての人間が生まれつき罪を持っているということを、はい、ダビデ王様も、はい、詩編の51編でその詩編、懺悔の詩編を書いておられますけど、そうなんです。生まれつきお母さんのお腹の中にいる時から、はい、罪の性質を持ってる、はい、罪の性質とは、はい、神様を信じない性質、
それで何か、はい、自分の、はい、ことだけを考える性質を持っている。今皆さんご存知のように西日本の方で大水害が、大雨が、そして全国からね、ボランティアの人たちがよく行っておられる。私もすごい感心するんです。いやー、自分にはできないなと思う。この暑い中で ね全部自分 の着るものから食べるものから飲むものから準備して、そして心配をかけないで完全にね、完全な形で人を助けてくださいよと、こう、ね、虫のいいお願いを地域の人たちはしてるんですけれども、まさにそうなの。助けることできない、うん、ねえ、うん、素晴らしい人たちだ。確かに素晴らしい。だけど聖書はな、うん、義人はいない、正しい人はいない、一人もいない。善を行う者はいない、一人もいない。ボランティア善でしょ。すごい善やってると思うんだけど、なんであの人たちは善やってないっていうことになるんでしょう。まあ、それはお互い、ね、考えれば分かることだと思うんです。力の限り見合ってあなたの心を見守れと、こう神様は言った、はい、なぜ神様はこういうふうに言ったんでしょうか。心を他のものよりも心を守れと、なぜ神様は言ったんですかって、うん、力の限り守ってあなたの財産を守れよとか、力の限りあなたの健康を見守れよとか言わない、うん、力の限り見合ってあなたの心を見守れよ、うん、なぜ。その答えはそこに書いてある。命の泉がその心から湧いてくる、そこにあるからだよ。命の泉が湧いてくるからだよ。心から命の泉が湧いてくる。私たちの喜び、希望、はい、全ての祝福がそこから出てくると、こう言ってる、うん、すなわち、はい、心に人間の命の、はい、源、私たちを作った神様の、はい、その命がそこにあると言ってる。その方こそが、はい、全能者、父なる神様、そこにいらっしゃる。だからこの子がいるかいないかよく見守れよ、いるように 見守れよ。ヨハネでの一章の一節、うん、初めに言葉があった、言葉は神であった、言葉は神と共にあった、はい、この言葉は書いてある。はじめに言葉があり、言葉は神と共にあり、言葉は神であったと、こう言っている。これと似た言葉は何かというと、ローマ書の実章なの6節から9節、イエス様のことをここで言っている。ユダヤ人たちよ、誰が天に昇れる人は誰だ、そういうことを考えるなと、こう言ってる。そんな人誰もいないよ、それはキリストを引き下ろすことになるぞと、こう言ってる。天に昇れる人なんていないよ。そうでなかったらイエス様は、ね、天から下って昇る必要なかったでしょと、こう言ってる。もう一つ、誰が地の底に下ることができるかと、こう言ってるのよ。上空の底まで、うん、それはキリストを死人の中から引き上げることになるから、はい、そう言ってはいけないと、こう言ってる。これユダヤ人に向かって言ってる、うん、それで最後に何、はい、
言葉はあなたの近くにありますよ、あなたの口にありますよ、あなたの心に言葉はありますよ。これは信仰の言葉ですよ。すなわちイエスを神のことを信じ、神がキリストを死人の中から蘇らせたことをあなたが信じるなら、あなたは救われます。人は心に信じて義とせられ、口に言い表して救われますとこう言ってる。信仰の言葉のことを今言ってる。信仰の言葉ってのはどこにあるか、はい、あなたの近くに、口に、心にあるぞ。これが信仰の言葉だよ。あなたその言葉を使ったでしょ、それで救いに預かったでしょ、うん、はい、ということで神は御言葉によって私たちの心の中に宿るの。神様は御言葉という手段を用いて私たちの心の中に宿る。神様は何もユダヤ人だけの神様でもないし、今天にいて、それで再び天から、ね、帰ってくる、はい、そういう私たちが、ね、待ち望んでいる神ではなく、私たちの心の内に霊として、スピリットとして宿っている方なんだ。今私たちのあなたのうちに宿っていると言ってる。聖霊によって私たち一人一人が神様の神殿ですよ。有名な第一コリントの3章の16節、うん、あなた方クリスチャンたちよ、イエス様信徒者よ、うん、あなた方は神の神殿であり、あなた方の中に御霊が宿っているんですよ、はい、あなたの心とその思いの中に宿っているんですよ。ということでさらにイエス様はおっしゃってるんですね、うん、ルカ伝の17章の20節21節、うん、神の国はどんな形で見えるとか見えないとかいう、そういうもので来るんじゃありません。弟子たちに答えて、神の国はどこにどうなるんだって、うん、これ人間の思いなの。イエス様おっしゃった、神の国は実に、ルカの17章の20節と21節、実にあなた方のただ中にありますよとこう言って。ただ中って何だって、あなた方のただ中だっていうもんですから、私もね、私と茂木さんとね、道枝さんとかの兄弟姉妹たちのその間にいるのかしらと、こういうふうに思ったこともあるんだけども、別にそうじゃない。それは 2,3 人私の何によって集まるところに私もそこにいますよっていう神様のイエス様の言葉はね、マタイの18章ですか出てきますけれども、うん、それはこれとは違う。そこにもいるけれども、間にもいるけれどもね、イエス様をおっしゃったのは、あなた方のただ中にいるんだ、あなた方の心の中にいるんだと、とこう言ってるんだ。神様が言葉によって、神様の国が私たちの中に、神の国は実にあなた方のただ中に神の国がある、あなたや私の中に国があるから、衣食住で神様の祝福を受けていると、こういうふうに張永義師はおっしゃっている。全てに恵まれる生活がそこにあるんだとこう言っている。だから神様を心に迎え入れることがいかに重要か必要かということを言っているわけです。もう一つ有名な言葉はヨハネ伝の15章の5節、うん、私はブドウの木、あなた方は枝です、うん、あなた方は私にとどまり、私があなた方の中にとどまるならと言って
イエス様はブドウの木、私たちはその枝だと言っている。イエス様から出てきた私たちは枝なの、うん、あなた方が私にとどまるならば、あなた方にしたいことでできないことは一つもない、何でもできるとこうおっしゃっている。こんなこと言う人間誰もいないでしょう、正直なこと、うん、はい、ということで私たち人間の心はどういうことものかっていうことがだんだん分かってくるでしょ。人間の心っていうのは神様を入れる器なんだ。神の言葉を入れる器なんだ、入れ物なんだ。私たちの心に何を入れるかということが問題なんだ。毎日何が住んでるかということが問題なんだ、はい、ということで私たちの器は、はい、清められてる必要があるわけです。この器が、はい、汚れや呪いや苦さで満ちたそういう器であってはいけない。私たちの器は日々、うん、イエス様の神の言葉によって清められ、はい、聖霊によって支配された、はい、聖なるホーリネス、清いものである。だから心の清さを保つことが重要だよ、うん、そうでないと神様はそこから去っていきますよ、聖霊様は去っていきますよ、うん、ということで、はい、言葉によって、はい、心を清める、うん、はい、言葉によって、はい、心イコール言葉である。それを今日は、はい、導かれました。以上でございます。天のお父様ありがとうございます。あなたにける言葉が我らを今日も支配し、神の言葉は命あり力あるとおっしゃっております。言葉によってあなたは天地を作り、我らを信仰の言葉によって救いに導かれました。どうぞ我らの前途にあなたが災いではなく将来と希望を与えるものであることを明確に確信して進むことができますように、助けてください。ヨブのように真の悔い改めを持って、私は今初めてあなたがどんなお方であるかを知ったと言っておりますが、ヨブと同じこの信仰忍耐によって生きることができますように、助けてください。メッセージも何によってお願いします。アメン、はい、それではお送りします。歌詞247番、これを歌って最後の時で終わります。天の故郷、我らのために十字架にかかり、また死を打ち滅ぼし、罪の贖いをなし、天に帰られたイエス様、再びあなたがこの地に来ようと、イスラエルのオリーブ山に来ようと、それでこの世界を支配しようとしておられることを心から感謝をします。あなたの声らの言葉の一つ一つは必ず成就するものであること、教会の終わりの時にイスラエルが回復し、また大いなる大いなるリバイバルの御業、収穫の御業、後の雨、
春の雨が降り注いで大収穫に至ることをあなたが約束しておってくださることを感謝します。この教会のどうぞ世界宣教、国内地域の宣教の働きを祝し、また兄弟姉妹のどうぞ日々の信仰の歩みをあなたが格別祝してください。100倍、60倍、30倍、60倍のどうぞこの実を結んでいくことができますように助けてください。お願いをいたします。主がどうぞ神様、我らのためにならされた御実証の家に感謝をいたします。イエス様の歌いで傷によってあなた方は癒された。イエス様の歌いで傷によってあなた方は癒された。癒し者の癒しの家にも感謝します。兄弟様、お一人一人の霊にこうあなたが全く癒し健やかにしてくださいますように、切にお願いをいたします。風邪を癒し、頭痛を癒し、足腰を癒し、どうぞ神様、内臓の一つ一つにまであなたの癒しの御業がなされますように助け導いてください。若き者も衰え倒れたりしますけれども、どうぞ主だと豊かに働いてくださいますようにお願いします。兄弟様の親族、家族、またこのインターネットによってどうぞ参加していますお一人人の上にもあなたの癒しの御業が、栄光が豊かに表されますように助けてください。あなたを信じます。イエス様を信じます。あなたの御言葉を感謝します。イエス様の名によって信じてお祈りします。アーメン。それでは聖霊祝福を捧げましょう。リビングの14番、晴れに晴れに、神の愛、聖霊の親しい御交わり、今にあります愛する兄弟姉妹たちと共に今も後もいよいよ限りなくありますように。アーメン。地方の裏と